皆さんこんにちは、宮内です。今回の動画はこの冷蔵庫の中の収納を見直したので紹介していきたいと思います。前回ショート動画にも完成形をアップしたんですけど、ちょっと使いにくかったりしたので何度か変更したりしています。なので今回は最新の現状をお伝えできたらいいかなと思います。ボコってなってるとこがあって奥まで押せるんですけど、真ん中はここで突っかかっちゃうのでいけないんですよね。作り置きと残り物があります。